うちの後輩くんはどこ逃げたの？ああ、逃げましたね。うちの後輩くん、こっちはヘッドがちょっとやばいと。ちょっとずっと喋ってた、喉乾いてきた。水、喉乾いてきたってことは、なんか、チャレンジするとか。お大阪の汚い水道水。いや、それは、あの、多分バーンされる。登録者は増えるかもしれないですけど、いや、ちょっとあれやな。他の人がもしかしてやってるかもしれないんで、ちょっとやっておきます。健全なチャンネルでは、女性もいますから、女性も。僕の視聴者には。どちらも後輩くんの彼女、情報の場合だって。あ、そうですね。ちゃんと言ってるか後輩。僕の先輩、大物 YouTuber ですって言ってるやろな。